はい、どうも、うずです。だいぶ暑くなりましたね。もうね、これ6月入りました。ついに暑い暑い。もう今日も気温が、今私が住んでる栃木県足利市で27度。暑い暑いね今日はちゃんとね、ロードバイクに午前中乗ってきて、気持ちよく走行してきたんですけれども、そのロードバイクの話ではなくて、ボンバーマン、ちょっとこれ画面違うな。はい、スーパーボンバーマン R オンライン、これが2021年5月27日に配信されまして、で、私ここ数日遊んでるんですよ。あ、めっちゃ面白いっすねやっぱりボンバーマン面白い。なんで、今回私の YouTube チャンネル、まあゲームカメラの話をやってるチャンネルなので、今回ゲームの話ということで、ボンバーマン R オンラインをちょっと皆様におすすめしたいなと思って動画を勝手にやっております。コナミさんからは一切何も頼まれていません。お金ももらってません当たり前か。で、配信されてるハードが PS4、PS5、Xbox One、Xbox シリーズ X、あとは Steam に Nintendo Switch ということで、私は Nintendo Switch で遊んでるんですけれども、まあ、ボンバーマンっていうと大体の方が知ってますよね。だからゲームのことを説明する必要はないと思うんですが、うちの妻はボンバーマン知りませんでしたテトリスとかね、ぷよぷよ知ってるんですけど、ボンバーマンは知らないんですよね。なんで知らないんだろう。まあ要は爆弾を使って、その実際のね、プレイヤーを、相手を倒していくっていうゲームです、単純に言うと。ただこのスーパーボンバーマン R オンラインに関してはキャラクターもかなり増えてますし、爆弾の種類とかもね、技とかもありますので、テクニックなんかがすごいいろいろ使えるんですけれども、すごく楽しめるゲームに仕上がっております。はい、でボンバーマン、せっかくなのでちょっと過去に戻ってボンバーマンの歴史を軽く触れときましょう。ボンバーマンってそもそもはハドソンが発売したね、タイトルだったんですけれども、超名作ですね。なんですが、最初のボンバーマンってなんかね、初期はボンバーマンじゃなくて爆弾男と書いて、本当に爆弾男だったそうなんですよ、その名前が。まあ、タイトルはボンバーマンでやってるのかな、だったんですけど、まあそれが出たのが1983年初期って書いてあるので、まあ1983年がボンバーマンの誕生ですね。でその後1985年にファミリーコンピューターで、私たちがね、私たちですね、めちゃくちゃ楽しんだボンバーマンが発売されたわけです。まあグラフィックはすごい今のね、ボンバーマンともちろん全然違うんですけれども、ゲーム性に考えたらやってることは一緒なので、ファミコンの時のボンバーマンも今遊んでもきっと楽しいでしょうね。はい、そういうボンバーマンですね。まあボンバーマン、スーパーファミコンとか Wii とか様々なハードで出てきてましたけれども、まあ今回のボンバーマン R オンラインがどんな感じのゲームに仕上がってるのか、グラフィック等を含めてちょっとワンプレイだけ映像流しますのでご覧ください。まあヘタレプレイのプレイなんですけど、よっしゃ来た、誰がお迎えいるかな。あ、みんなあれだね、通常の非ボン、白ボン、白ボンだね。課金してない人たちかな。さあ、ちょっと生き残りたいな。30人の中には入りたいね。さあ、行こうぜ。行こうぜ、ボンバー。はい、ボンバー。アイテムがとりあえず欲しい。お、スピードアップ。武器欲しいな。アイテム出ないね。そうそう、あ、みんなアイテム持ってってんな、いいな。お、来た来た来た。あ、やべ、足早めたかったな。ボンバー、あ、べべべべべ、ボンバー、やべ、投げてきてる、あいつ投げんの持ってる人いるね。あ、来た来た来た、蹴るやつだ、蹴るやつ来たよ。じゃあ置いて蹴っちゃえ、置いて蹴っちゃえ、槍悪いやつだぜ、蹴っちゃおうぜ、蹴っちゃおうぜ。コモコモ蹴ってきてんね、蹴りが入ってくるね。よし、よし、抜けようぜ、移動しよう。さあどうしよう、もうちょっと移動しようかな。上行こう、右行こうどこだ、もうそろそろやばいか、この辺ちょっと陣取ろう。よし、ここ行こう、生き残ろうぜ。あぶねえ、アイテムもうちょっと欲しいな、2連ぐらい行きたいね。全然アイテムないな、蹴っちゃう、怖い
怖い、自分で置いたのが怖い。おー、あんなとこに投げてきて怖いね、あの人。やばくない？やばいやばい、自滅した。みんな死なないね。逃げよう。ちょっとここの人たちみんななんか生き残る生存本能というか強い。あーやばいやばいやばい、どここの辺死んだろう。ここへ行こう。さあみんなおいで、ブロックゴー。結構今回生き残ってんの。あ、36、ちょっとベスト30に行きたい。ベスト30目指したい。みんなもうボンボン死んで。案外アイテムも出ないんかな。あ、ちっちゃー爆弾、生き残ってた、爆弾残ってた。そういうものか。奇数増えないかな。爆弾結構あれだよね。うわ、怖い怖い怖い、すごいね。みんな生き残るね。こっち行こうかな。あ、やった、22人残ってない。やべやべやべ、ここやべえやつ。危ねえ、危なかった。あー死んだ。死ぬよね。あー21か、よっしゃー。まあ20ちょっとね残ってたね。頑張った。いやでも大変っていう感じですね。はい、というような感じで非常に楽しくね、一人でもまあオンラインでつながってるから64名の方と対戦ができるわけです。まあなかなか皆さん上手なので、ちょっとねオンラインだけで楽しんでるとなかなかね苦しくなっちゃう時があると思います。私もそうです。そんな時に助かるのがリアル友達、家族、そうですね。自分たちと同レベルでね戦えるお友達や家族なんですが、このスーパーボンバーマン R オンラインは基本プレイ無料なんですよ。だから誰でもスイッチとかその対応のハード持ってたら遊べる。なんですが、今言ったようにオンラインプレイだけだと上手な人と下手な人で結構ねごっちゃになっちゃうので疲れちゃうと思うんですね、ずっとやってると。なのでルームを作ってそこで遊べる仲間、指定した仲間だけで遊べるっていうのをやりたくなるんですが、それをするのには有料になってます。1100円。まあ別にキャラの追加とかね、アイテムとかの課金はする必要はないと思うんですけど、あのルームを作って身内でね遊ぶっていうのはすごく大事なポイントになりますので、これは開放しといた方がいいかなって個人的には思います。だからうちも多分この後娘が帰ってきたら一緒に遊びたいって言ってくれると思いますので、はい、ちょっとその時にちょっとルーム作って遊ぼうかなと思ってます。はい、といったところですごい簡単でありますけれども、スーパーボンバーマン R オンラインですね、これが非常に面白いので、ちょっと自分の YouTube でも PR 勝手にさせていただきました。スーパーボンバーマン R オンライン、ちょっと存在を知らなかったっていう方で、興味持つ方がいましたら、ぜひダウンロードしてプレイしてみてください。もう一度言います。基本プレイ無料です。試して面白かったら必要なアイテムを課金してください。はい。動画の方終わりたいと思います。ご視聴の方ありがとうございました。ではまた別の動画で。バイバイ。はい、ということでスーパーボンバーマン R オンライン、まあボンバーマンもファミコン時代からずっと続いてるシリーズですけど面白いですね。で今回はちょっと皆様にぜひ1本ねタイトル上げてほしいんですけれども、ファミコン時代のゲーム、ファミコンのゲームで今までねリメイクされたことがないであろうものをこのタイトルねリメイクしてほしいってなったら1個コメントの方に入れていただけるとね嬉しいです。私は三電子さんが昔発売したファミコンのソフト、マドゥーラの翼。これのリメイクはぜひ遊びたいですね。もし出るんだったら。まあ、絶対出ないけど。あのね、ファミコンで初めて買ったソフトなんですよ。このマドゥーラの翼っていうのが。なんで、マドゥーラの翼はダルトスでしたっけ？ボス。懐かしいね。あれほんと復刻というか、してほしいな。誰か作ってくんないかな。新マドゥーラの翼。いけると思うんだけどな。ダメかな。コメントの方よろしくお願いします。